アメリカビーバーさんです。アメリカビーバーさんは泳ぐのがとっても上手です。陸の上に上がって、ここからドボン。すごい。こんなに潜水で泳げる。ああ、上がった。上手だね。おー、すげえ。振りもみターン。上手だね。右足、後ろ足を右かき、左かきと順番に履いて進んでいるようですね。尻尾はどのくらい泳ぎに使ってるのかな。すごい潜水。上がった。おー、切り込みターン。尻尾も結構上下に書いているのかな。すごいね。やっぱり泳ぎの天才ですね。ターンがうまいよね。そんなターンしたことないよ。すごいなあ。泣いた。ご家族の皆さんは、この屋根の下でくっついて寝ています。お、わかった。ただいま。ただいま。でも、ちょっと後ろ足は内股気味で歩きます。ドボーン。すごい。どこに行ったの？あ、来た。ここにいた。ひびもまない。ひびもまないターン。お、この頃、お家の方では、どうしたっけ？巣を直そうかなと。巣を直す人と、水から上がってくる人と、どこへ行くんでしょうか。3匹とも、それぞれ、でも、追いかけてる。一緒に泳ごうって言ってるのかな。違うか。お水を飲みに行ったのか。中に入りたいのかな。入れてください。お願いします。入れてください。
入れてください。お願いします。入れてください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 。もう、鉄の扉は入れてください。お願いをずっとしてるからもう、ペンキが手で剥がれてます。入れてください。入れてください。お願いします。もう寒いんです。勘弁してください。中に入れてほしいんですよ。もうバックヤードで休みたいんですよ。お願いします。入れてください。お水から上がってきたビーバーさんが手袋を寄って入れてくださいは隣の人にお任せしています。入れてください。ライトハンドは止まったままでレフトハンドを回してお願いしていますね。レフトハンド、レフトハンド、入れてください。寒いんです。お願いします。中に入れてください。入れてください。レフトハンド。ね。閉園時間に近づいたらきっと入れてもらえることでしょう。アメリカビーバーさんでした。